前城秀人の君ザネクスト。はい、おはようございます。今日も始まりました前城秀人の君ザネクスト。パーソナリティは私、親子の学びと自立をサポートする学びサポートコーチの前城秀人です。最初にこの番組のご紹介をさせていただきたいと思います。この番組は今あらゆる業界で活躍されている大人の方々をですね、毎回ゲストとしてお呼びいたしまして、その方の幼少期青年期における様々な経験をお伺いしていきます。そして、その経験から感じたこと、学んだことがどのような未来につながったのか、そして、これからどのような未来に向かっていきたいのかということに迫る番組でございます。進路を考えている学生の皆さんにとっての自立のサプリメントになったり、育児に一生懸命な、お父さんお母さんの子育てのヒントに何かしらなればという思いでお送りしております。それでは、本日のゲストも先週に引き続き、素敵なゲストさんお迎えしておりますが、一旦、挟みましてご紹介させていただきたいと思います。はい、それでは、前城秀人の君ザネクスト、本日のゲスト、前回に引き続きましてになります、沖縄子育て良品の野添香織さんです。はい、こんにちは。はい、よろしくお願いいたします。はい、ということで、前回もですね、いろいろお話をお伺いしていきまして、はい、また今日もいろいろと、と思ってるんですが、はい、今日初めて、ね、聞いてらっしゃる方もいらっしゃるかと思いますので、はい、最初に、自己紹介などよろしくお願いいたします。はい、はい、沖縄子育て良品というお店をやっております野添香織と申します。栃木県出身で、沖縄に来てから30年ちょっとですね。はい、で沖縄子育て良品は今年16年目です。はい、16年になるんですね。そうですね、はい、はい、確か僕の記憶では、はい、末吉に確かお店あった頃に僕初めて、はいはい、そこはね2軒目なんですよ、引っ越して。あ、そうですか。その前は、はい、一番最初は那覇市国場で始めたので、あ、それで狭くなってしまいまして、はい、首里末吉に移り、で今の榛原町に移っております。はい、はい、イオンのすぐ、ね、はい、近くにありますよね。はい、はい、ということで子育て中、特にちっちゃい、はい、赤ちゃんのお子さんがいらっしゃるところの皆様にはですね、本当にいろいろと、本当にいろいろと役立つものがあると思いますので、ぜひです、ね、足をお運びいただけたらなと思います。はい、前城家も非常にお世話になりましたありがとうございますはい、そんな野添香織さん、前回はですね、高校ですよねの、はい、高校生1年生のところから高校を離れて、はいはい、水俣市に、はい、熊本県水俣市に行って、はい、実際に水俣病の、患者さんの皆さんと触れ合いながら、はい、さまざまな経験をしていったということで、本当にそこで自然と触れ合っていくことであったりとか、はい、今あるものを本当に大切にしていくことっていうことをね、こう本当にすごく若い頃に学びになったということで、はい、すごく深い話をね、いろいろお聞かせいただいております。興味ある方はですね、ぜひYouTube の方でも、また聞けますので、ぜひご興味ある方はお聞きいただきたいなと思うんですけれども、はい、で今日もですね、またいろいろとお聞きしていきたいなと思うんですが、はい、ですね、まずこう私がですね、学びサポートコーチということで、学びっていうともちろんいろいろあるんですけれども、どうしても勉強っていうところがね、小中学生
だと、まあ、そこはどうしてもこう切っても切り離せない、まあ、あのどうしても付き合わなければならない部分っていうのがあるんですけれど、はい、この勉強に関してってどうな感じでしたか？勉強はね、あの嫌いじゃなかったですよ。あの英語とか国語が好きだったんで、あ、はい、うんうん、なぜだろうって考えた時にね、うん、あのうち父が変な変わった父だったんだけど、はい、あの夜風呂から上がって、ゲームしようって言われるんだけど、はい、そのゲームがですね、はい、奇変のつく文字を順番で書いていくとかね、もう勝手みたいな、そういうね遊びが多くて、負けたくないもんだから、でもそこであれですね、あ、いいよじゃなくてこう勝負に行くんですね、うん、あるかもしれない字を書くみたいなそんなのやったりもしてましたけど、はい、うん、でもどちらかというと文系で、理数系ちょっと弱いかなっていうところではありますが、あ、なるほど、うんうん、結構本とかもじゃあ読んでたりしてましたか？そうですね、うん、うん、読んでた方かもしれないですね、はい、はい、まあ、漫画とかも、うん、うん、そうですね、うんうん、あの頃少女漫画流行ってましたんでね、あ、そっか、うん、そうですよね、うん、ガラスの仮面、うん、そうそうそう、そんな、でもね、ちょっとその辺は私分かんない、キャンディーキャンディーとかね、あ、そっかそっか、うん、なんかそういう系なんですよね、うん、はい、うん、で、毎月ほら雑誌で漫画が出るじゃないですか、うん、それ買うと、はい、もう今の子わかんないと思うんですけど、文通しませんかっていうページがあるんですよ。はあ、で県外の子たちが、はい、あの匿名で文通をしたいっていうのがあって、はい、申し込みをして文通をするんですね、うん、私も2人の人と文通やってて、はいはいはい、で私栃木県出身ですけど、はい、茨城の方と文通してたんだけど、5年生とか6年生の夏休み電車乗って遊び行きましたよ。あ、泊まりに行きましたよ、親はね、かなり心配したんだけど、そうでしょうね、親同士も電話でお話をして、うん、ああ、なるほど、うん、それで行ったりとかしてましたね。あ、すごいなんか楽しいですね今だとなんかもう味気なくすぐね、繋がって、うんうん、本当ね、あの時は本当手紙のやり取りで3日待たないと来なくてみたいなね、あ、なんかこのね、少しずつ深まっていく感じが楽しいですよねそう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 か、これは今は味わえないですね。ないですね、多分文通ってわからないでしょうね、うん、まあねもう LINE ですからね、ね、本当ですよね速攻ですからね、はい、あ、雑誌ででもそういうのがあったんですね。じゃあなんかこう、ね、ジャンプとかいわゆる、うん、そういういわゆる週刊とか月刊で出るような感じ、ね、フレンドとかね、なんかフレンド、あ、はい、マーガレットとか、そうそうそう、そんな感じでありましたね、はい、なんかよく知ってるなって今思いませんでした、うん、いや、そんなに細かくは見てないですよ、はい、はい、で、そっか、そういう、こともあったりして、はい、じゃあ勉強自体には、うんうん、まあ、そんなにこうなんかこう壁というか、うんうん、まあ、そういうのがあったわけではなくっていう感じで、そうですね、ただ別に成績が悪くても怒られるっていうこともなかったんで、あ、お父さんお母さん、お父さんお母さん、うん、うん、まあ一番好きなのはやっぱり図工と音楽ですよねでピアノは習ってたんで、あ、はいはいはい、うん、そういう音楽系は好きでしたね。へ、うん、あ、そういうこともされてたんですね。してたんですよね、うん、あ、これはうちにピアノがあって、あ、で父が好きだったんで、はい、だから幼稚園生の時はオルガン、うん、で小学校に上がったらピアノを習いに行けるっていうことで、うん、もう高学年になったらちょっとサボり気味ではあったけど、ずっとやってましたね、うん、あ、うん、お父さんなんかすごいですね。お風呂から上がってきて機嫌がつく感じのゲームを娘に仕掛けたりピアノがあったり、そう、とても、で父は下手なんですよ、ピアノめっちゃ下手なんですよ、だけど調律師に調律させたりとか音にはうるさいみたいな、本当なのかな分かんないんですけど、でもう指一本ずつ使うような弾き方で子守歌をこう弾いて私たちを寝かしたりとかしてましたね。でもお父さんめっちゃ愛情ありますね。うん、なんかね、変な、はい、なんかいいですね、こう今ねどう子供に接したらいいか困るお父さんもねいらっしゃる中、うん、特にね娘にはね、まあ、僕も娘がいるんで今のところそんな困ってないですけど、うん、でもそういう風になんかね自分の
もう持ってるものでね、うん、本当体当たりじゃないですけど、そうですね、うん、なんかやっていくのっていいのかもしれませんね、はい、だから思い出せばそういうのが思い出ですからね、うん、本当に残ってますね。あ、まあ、でもその思い出といえばちょっとこう少し、はい、あの気したのが、はい、なんかこう子供の頃にこう、はい、かけられた言葉でなんかすごく残ってる言葉があるということで、うん、そうですね、うん、父から、はい、例えば100人いて、うん、99人が A というところを選んで、うん、でもお前が B って思うんだったら一人ででも行きなさいっていうことは言われてたんですよね。でそれすごく印象に残ってて、はい、その時なんとなく意味分かんなかったんだけど、うん、でも何かこう選ぶ時にふと思い出すんですよね、うんうん、だから多数決ではなくて、自分がやりたい方を選ぶっていうのとかね、うん、それはもう身についてますね、はい、これってでもすごく大事だなと思ってて、というのもやっぱり僕も仕事柄、うん、小学生中学生のお子さんのこのサポートっていうのをさせていただきながら、いろんな話をね、はい、こうしたり聞いたりしていくんですけど、はい、こう自分が本当に何したいのかっていうところって、まあ、もちろん年齢的なこともねまだあるんですけれども、うん、なんかこうそれが本当に分からなかったり、うん、でそれがない状態がまあ何でもないような感じでね、うんうん、もうずっとこう過ごしていたりとか、はい、結局それこそこう自分が本当にやりたいことよりも求められてやってることがいつの間にかすごく多くて、うん、いつの間にかちょっとそれで疲れちゃってたりとかね、はい、なのかなっていうやっぱり子もすごくいる感じがしていて、うんうんうん、なのでその言葉ってそれをね、そうですね、うん、自分が思うところを大事にして、うん、あ、じゃあ自分の思うことってなんだろうなっていうふうにね、うんうんうん、なんかこう人って朝起きてから夜寝るまでの間に、うん、すっごい細かい判断をたくさんしてると思うんですよ、はい、コップどれにしようかって、うん、考えてるつもりはないけど多分パッと選んでるんですね、瞬間的に、はい、そういう判断力がやっぱり問われてくる、うん、だからこうなんていうの、判断しにくいと生きにくい、うん、でも判断しにくいような教育がこうされてるんじゃないかなって、レールの上走りなさいっていうような教育が今すごい多いのかなと思うんですね、うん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 、だからせめてお家で、うん、やっぱりどうしたいっていうのは聞きながらがいいのかなって、子どもたちに自分で判断させながら、細かいことでもいいと思うんですよ、うんうんうん、お箸取りにするでもいいし、うん、そういうのを自分で決めてるっていう実感を持たせるのはなんかいいのかなと思いますよね。本当そうですね、うん、こうどうしても大人って、まあ、僕も親になって思ったんですけど、うん、いつの間にかね、そう言っちゃうんですね、自分の子供って言っちゃうんですよね、言っちゃうんですよね。そう、僕も本当にこう何回かこの番組でもこう言ってるエピソードなんですけど、このサポートしてるお母さんには、うん、例えばいやもうお子さんの、思いっていうのも聞きながら、させていったのでいいと思いますよ、うんうん、そういうこともやっぱり自分で考える判断していくっていうことのために大事な経験だと思うのでっていうお話もさせていただいてはいるものの、うんうちに帰るとですね、いやこうやってってやっぱり言ってしまう自分がいて、まあそれも正直にちゃんとうん、そのお母さんにもねお話ししながら、でもやっぱり親になると、うん、多分別物なんですかねこれは、ね、なんか思ったりします、うん、ただでもそれを後からあそれやっちゃったって自分が気づけば、ね、まあね、いいかなと思ってるんですけどね、うんうんうん、そう本当おっしゃる通りで、はい、そう気づくことでねちょっとずつちょっとずつっていうのもねできますからね、はい、そうなんです。だからやっぱりこうやってねこう選ばせていく考えさせていくっていうことはね、はい、大事ですよね、はい、こう選んだものに対してまたあちょっとそれはってね、うん、思う瞬間もあるけど、うん、うん、OK それでやってみようみたいな、ね、うん、感じでやっていくことでいい意味でまたそこからね、はい、お母さんの目から見てまたあこの子こういうところあるんやなっていう風にね、うんうんうん、見える一面もありますからね。そうですよね、うん、はい、なるほど。でもそう考えると本当なんかお父さんお母さんのこの接し方ってこの、まあ、勉強で怒られることもなかったっていうところもですけど、うん、多分勉強しなさいって言われたことも多分ほとんど、うん、言われたとして、うんうん、やらなかったとしても、うんうんうん、別にこうなんか認められてるっていうのがすごく大きかったです。ああ認められてる、認めてくれてるっていう実感がいつもあったから安心してたのかな、うんうんうん、その勉強
するにせよしないにせよ、うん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 、なんかねよっぽど本当悪いことしてても、うんうんうん、あの悪いっていうことは悪いんだけど、うん、でもあの信頼してるからなっていう、うん、なんかこの見えないこのなんていうか信頼感というか、うん、認めてくれてるなっていうのがすごくこの肌で感じてたっていうのかな、うん、それが救いだと思うんですよね、うんうん、はい、ですよね。こうやっぱこうでないとダメとかじゃなくてね、うん、こういうことやっててもみたいな、うんうん、その安心感があるってもうとっても多分大きいので、うん、何かあってもとにかく落ち返ったらとにかくもう大丈夫みたいな、うん、そうそうそう、そういう感覚ってねすごく大きいですよね、はい、まあ、でもこう考えると、まあ、前回のお話でもね、はい、ちょっとこうあの詳細はね多分、はい、ここでお話できることがなかなか難しいのもあるんでしょうけど、すごくね、はいはい、あの中学校をこう転校させられるようなね、はいはい、ぐらいいろいろやんちゃをされていたというお話も少しね、はい、あの前回お聞きして、でもそんな中でもね、うん、お父さんお母さんの愛情っていうのはもうずっと変わらずね、うん、いたっていうのは、はい、ね、すごく大きいですねというふうになんか思いますね、こう今考えるとそうですね、はい、うん、まあそんなこう中でこう、はい、まあ、この熊本での水俣市での経験も含めて、はい、まあ、今ねこの本当にご家庭にいいものをお届けするっていう、ね、はい、ことをされてらっしゃるんですよね。これやっぱりつながりって結構ありますかね、はい、それはもうね大きいですね、第二のふるさとと思ってますし、やっぱりその社会が抱えた矛盾でその水俣病っていうのがこの発生してしまってますし、その水俣っていうところにいながらにして考えるって結構難しくてですね、あの、まあ、今離れたところから見て、はい、見えることっていうのもありますし、あ、うん、あの本当いろんな経験をしました、うんうん、だから本当にねバイトで漁師さんのお手伝いもしましたし、うん、みかんの農業の方たちのお手伝いもしましたし、いろんな経験をして、それでなんか肌で感じたことが多いっていうのかな、うん、はい、はい、うん、となんかこうね考えると、まあ、ある意味怖さもあったりするななんて思ったんですけど、やっぱ今私たちが触れてるものってどういうものでできてるのか、ね、どんな影響を及ぼすのかっていうことはやっぱりちゃんと知らなきゃいけないし、うん、で逆にそれをやっぱ提供する側っていうのはその方々のことをね本当にね思ってどれだけね、うん、そこにこう作っていく、まあ、作っていく中でいろいろとねあの、はい、葛藤やジレンマもあるんでしょうけれど、やっぱそこってねすごく大事なんだろうなっていうところを今なんか聞いてると思いましたし、うん、あの僕なんか結構この辺無頓着なんですよね、あの例えば買ってる成分を見ないとかね、妻に、ちゃんと見んとあかんよっていうそうっすねっていう、ところでねやったりもしてますけど、うん、なんかそういうことも含めつつ逆にその視点ですよね、まあ、視点を変える今、はい、出てまたあの水俣から出て見えるところもあったっていうふうにおっしゃいましたけど、いろんな視点からねちょっと見ながらやっていくことってすごくね大事なんですねと思います。はい、じゃあ今まあこう大人になってですね、はい、なんかこう楽しいこと、子供と違う楽しみって何ですかね。子供と違う楽しみ、はい、そうですね、もう私ぐらいの年齢になると次の世代にどうつなぐかっていうのもこう出てきますし、はい、で、まあ、第二の人生というか、うん、閉じるための人生というか、それも見なくちゃいけないなって意識し始めてますので、なんていうのかな、もう若い時のように、はい、無理してでも何か成し遂げようとか、うんうん、そこまでではなくなってますね、うんうん、ただそのやるべきことはこうあって、はい、じゃあどういうふうにやるか、やり方だったりとか、その自分のあり方、心のあり方だったりとか、はい、そういうところを大事にしながら何かやりたいなというふうに変わってはきてますね。そうだからなんかこうお金儲けのことだけに走っても多分満足しないだろうっていうのも分かってきてますし、だからじゃあ何をやったら自分はあの心がこう穏やか で楽しくできるのかなっていう、その辺をこう軸にしてものを考えるようになってるのかなっていう感じはしますね。今やっぱりこう、はい、この軸になってるのって、うん、やっぱどういう部分だったりしますか。そうですね、前回もちょっと出たんですが、うん、その SDGs 本当にね2015年に国連で、ね、はい、全会一致で決まったこの
内容が本当すごいいいなと、分かりやすいなと思っていて、そこに当てはめてみると、やっぱり私は商品開発をたくさんしてますので、この私がやってきた開発が本当に持続可能なのか、次の世代にちゃんとつなげていけるのかっていう確認ができたりとか、これから開発するものに関しても本当大丈夫なのかっていうのを見れますし、もともと自分は安心安全なものをこう作り発信していくっていう理念を持ってやってはいましたが、それを確認する上で本当にいい指針だなと思っていて、で、沖縄にもいろんな問題ありますよね、その子どもの貧困に関しても。でも子どもの貧困と親の貧困なので、じゃあそれをどうするっていうところから自分の仕事を作ったりとかですね、お母さんたちの仕事をじゃあ作ってみようっていうことで動いたり、今はそういうこの意味をちゃんと持たせながら仕事をするみたいなところで、こういうことをもっとどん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 深めていきたいなって思ってますね。はい、でもあれですね、やっぱりこの思いって、やっぱり水俣で、ね、経験されてることって多分すごい大きいんでしょうね。大きいと思います。なんか聞きながらすごくそれは思いました。なのでやっぱりその時その時にこの子供の頃にですね感じたことをこうしっかりやってみて味わって、でその思いとかね、そこでの経験っていうのがきっとね、大人になった時に自分に大切なものとしてね、軸になっていくんだろうなっていうのは思うので、ぜひこのお子さんがね大事にしてることっていうのをどう親がね見つけていく、お手伝いだったりね支えていくサポートできるかってすごくね大切だなって改めて思いました。はい、じゃあですね最後にですね、これから、未来に向かうこの子どもたちに向けて、野添さんから、野添香織さんからこう送りたいメッセージって何ですかね。そうですね、なんかあんまり難しいことはないんですけれども、その、学校とか、常識とか そのレール、あってもいいけど、これはレールなんだって意識してもらって、もっと自由に発想はね、どんどん自由な発想をしてもらえたらいいなって思いますね。で、自然の中でいっぱい遊んでください。そうですね。はい、自然でいっぱい遊ぶって本当にそうですし、そうですよね、このレールっていうところを外れてみることに対するね、恐れっていうのもすごく大きいかもしれないけど、いやね大丈夫ですよっていう、大丈夫よ、ね、そう大丈夫よっていう本当ことだと思いますので、むしろお子さんもですし、お父さんお母さんもね、そうそう大丈夫かなっていうね、ところもありますけど、本当にこれやってみようって思うことだったら一緒になってね、楽しくポジティブにね挑戦して外れてみるっていうこともね、大事にしていただけたらいいのかなと思います。それではこの後はこの番組を、サポートしていただいている日だまりサロンさんのご紹介させていただきたいと思います。78.0FM那覇Your radio station, Okinawa. はい、こんにちは。マデさんではございません。マデさんファンの皆様すいません。はい、苦情は。マデさんにお伝えしますということで、いつもでしたらマデさんがご登場するところですが、今日は、私が代わりまして、この番組を、支えていただいてます日だまりサロンさんの、遠赤外線暖房システムをご紹介したいと思います。日だまりという名前でですね、でいつもだと実は持ってくるんですよ、物を、マデヒラさんが持ってくるんですけど、結構ね大きくてこのぐらいこうでっかいやつでしてですね、こう寝っ転がってるところ上からアーチ状にこうやったり、あるいは足元に置いて足を温めたり、それからこう腰をこうね あれしたりですね、いろんなところをこう温めるっていうことに使えます。はい、そうなんですよ。おこれは番組の演出ではございません。それがこれでございましてね、はい、はい、皆さんぜひ末端の方までポカポカと体の内側から温まっていただければと思います。よかった、ということでこれは、全て、
筋書きはございませんということでご了承いただけたらと思います。はい、ということでもうそのままちょっとエンディングに行っちゃいますかね。はい、ということで前城秀人の君さんネクスト、そろそろお別れの時間が参りましたが、先週そして、今週にわたりまして、沖縄子育て良品の野添香織さんにご登場いただきました。本当にありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、いろんなお話をちょっと聞けてですね、ヒントになることもいっぱいあったのではないかと思います。ぜひですね、楽しめること、そしてレールを外れることを楽しんで親子でやっていけたらなという思いでまた見てご覧いただけたらなと思います。それでは、前城秀人の君ザネクストナビゲーターは学びサポートコーチの前城秀人でした。それではまた来週お会いしましょう。